ールボード撮ります。おお、ビッグファニー。あとで開封式ね。はい、トイレ行ってから。およ、意外に早かったな。意外に早かったな。一休と加藤君とキムに。お、りょう君。おはよう。あ、落ちた。おはよう。ちょっと待った方がいい？赤羽でもいまいちみたいなんだよね。そう。りょう君もあのぐらいちょっと乗ってきていいか、今。撮ったるわ。なんで？ライトは明日子供会だから来ない。おはよう。撮ったるわ。もう入りますか？行こうよ。は？行くよ。もうちょい。夜の嫌だな。ジャパンリミテッドってどれ気にならへんね。コナミ用ですよね。コナミ用これは。うちのかみさんがね、ひながね可愛くてしゃあねえらしいよ。奥さん綺麗だよね、ラッシャー君。綺麗じゃねえですよ。この間見た、綺麗。綺麗じゃねえですよ。なんか若いよね。うちのかみさんと歩いとると、うちのかみさんの友達とたまに会うんだわ、キリオで。で、この間のおじいさんって誰だろうって、俺のことあれ、うちの旦那だよって言ったら、嘘言って、ひでえ話やね。だって奥さん見えるもん。いや、だからね、しわくちゃだから。いい暇つぶしな。サビサビ。いいなあ、この車。でかいなあ。だってして、ここで寝てる。一人で寂しく？はい、昨日4時間もお昼でした。寝すぎだろ。気をつけてね。もう帰る？ YouTube からノーヘルが。いや、これ開けてもいい？元気あれ余っとるもん。ほんなら入ってこや、取ったるよ。で、インサイドで上田の練習する。うん。チャーハンか。また歌ってるあれ。このビデオ直ったよ。直ったもん。新章なのバレる。新章やな、本当によ。上田、よし、入ってこい。堤防より。あ、堤防よりか。これで入ります。これね、まだ。
呂行きます。ジムもトレーニングジムあるよ。これリスパ。ミックスフライ定食一つと、で焼肉定食一つと、焼肉と、で鶏の唐揚げ定食。はい。で、でもどのぐらい食べるかなって言われたから、じゃあ私って言ったら、はい、すいません、焼肉でーす。写真撮った？写真は撮ってないよ。動画は撮った。これ焼肉定食？焼肉定食。これが冷ややっこ。